本当に、はい、じゃあね、山猫スコっていう曲なんですけど、すごいね、平塚でもどこでも、まあ小田原でも怪しい街っていうのはあります、どこにでも。あ、どうもすいません、挨拶だらけですね、これね。そういうところで働いてる女の人を題材にした僕が作った曲です。そうだよね、本当です。これは僕のオリジナル曲なんで心して聴いてください。そうですよ、僕はオリジナルしか本当はやんないんで。いきますよ、いいですか。19歳の時に僕が作った曲、風俗に行った時に